伊勢谷友介さんといえばイケメンでストイックな役作りで人気の俳優さんでした。そしてイケメンですので女性からもモテモテでした。その後はご存知の通り大麻所持で逮捕されて現在は表舞台には出てきていません。今回はそんな伊勢谷友介さんの大麻所持の真相とその裏に隠されていた DV 問題、そして芸能界復帰の情報について見ていきたいと思います。東京都に生まれた伊勢谷さんでしたが、その家庭環境は複雑そのものだったと言われています。父は結婚と離婚を6回も繰り返し、伊勢谷友介さんの母は父が60歳の時の6度目の結婚相手でした。しかしこの結婚も長続きせず、父の女性問題が原因で破綻して以降、父との接点はほとんどなく母子家庭で育ったそうです。そのため異母兄弟がたくさんおり、なんと異母兄弟の兄には一流ファッションデザイナーの山本寛斎さんなんだそうです。伊勢谷さんは難関の東京芸術大学美術学部デザイン科にストレートで入学、大学院も卒業しています。そして大学在学中にファッションモデルとしてデビューし、その後は俳優として活躍しました。ニューヨーク大学への留学経験もあり、流暢な英語での演技を披露しただけでなく運動神経も抜群で、映画やドラマではアクションもこなしています。精悍なルックスと高身長、身体能力にも恵まれ、芸術的センスと知性も兼ね備えた伊勢谷さんですから、当然有名人との熱愛の噂も絶えませんでした。過去には吉川ひなのさんや木村佳乃さん、広末涼子さん、長澤まさみさん、森ひかりさんなど一流芸能人との交際を報じられるほどのプレーボーイでした。2020年9月8日に伊勢谷友介さんが大麻所持により逮捕されたというニュースが流れました。伊勢谷友介さんは2020年4月に YouTube 伊勢谷友介のアースラジオを開設し、そこではベランダで熱心に植物を育てている姿が公開されています。そのため、もしかして自分家のベランダで育てていたの？との SNS でも声が上がっていました。動画に映っている範囲内になりますが、ベランダで栽培していた植物は一見して普通の植物で、大麻はもちろんありませんでした。大麻が見つかったのは自宅リビングで、約 20g で約40回分とのことでしたので、自分での使用の他に売りさばいていたのではとも言われていました。また伊勢谷さんは20年近くから薬物常習者で、自宅や友人宅でパーティーを開き、集団で薬物を使用していたとも言われています。そして薬物が関係しているかは定かではありませんが、数々の奇行が報じられています。モデルの森ひかりさんと交際時には、散歩の途中に通りがかった民家の花壇からすくい取った土を素手で持ち帰っている様子を週刊誌に撮られていました。他にも楽屋で異常にハイテンションだったり、子役を抱き上げて離さない、裏方の女性へのハグや頭を叩く、突然大声を上げるなど、エキセントリックな行動がたびたび目撃されてきました。これらの行動を知っていた人々は、いつか逮捕されるのではないかと噂していたようです。逮捕後、大麻取締法違反罪に問われた伊勢谷友介さんは、懲役1年、執行猶予3年が言い渡されました。公判後、伊勢谷さんは弁護士を通じて謝罪コメントを発表しています。今後、同じ過ちを繰り返し犯すことのないよう、これからの人生を歩んでまいりますと更生を誓いました。そんな伊勢谷友介さんの問題はこれだけでなく、 DV について週刊誌で報じられました。実際に報じられた一人は結婚まで考えていたのを DV のひどさから諦めて別れただけでしたが、逮捕まで至らなくても慰謝料を払うまでの事態にはなったといいます。あるモデルの人もやはり伊勢谷友介さんに DV を受けて、しかもサバイバルゲーム用のエアガンで撃たれて、逃げても逃げても追いかけ回されていたとの話です。それでも耐えていたものの、親に知られてしまい、自分の娘が傷つけられて黙ってはいられずに、裁判にはしなかったとはいえ、最終的には伊勢谷友介さんに慰謝料を払わせたそうです。慰謝料の額は300万円だと言われています。当時モデルの人が所属していた事務所に記者が確認したところ、詳しいことは話せないとしつつ、慰謝料を払ってもらったことは認めて、ただ一言だけ、ひどいやつだったと言い残していました。伊勢谷友介さんの所属事務所にも聞いてみたものの、こっちはだんまりを決め込んだとのことです。
ちなみにこの慰謝料をもらったモデルは内田奈々さんだと言われていますが、報道での留学の名目で海外に出た、別れを機に引退が現役でずっとモデルをしている本人とは当てはまらなく、この情報の信憑性には疑問を感じます。また森ひかりさんも DV の被害者だったと言われています。森ひかりさんと伊勢谷友介さんが出会ったのは番組厨房ですよの共演でした。その際、収録中なのに伊勢谷友介さんがガンガンに森ひかりさんを口説いて交際に至ったようです。伊勢谷友介さんは結婚願望が薄く、森ひかりさんはまだ若いとあって結婚の話題が上がらなくても、これといって浮気などのスキャンダルもなく、交際は順調にいっているものと思われていました。しかし森ひかりさんの足や腕にあざが見られることで心配をされているようです。インスタで公開した写真では丈の短いワンピースを着て足を見せているものの、2箇所くらい色の黒いあざが見えています。番組劇的ビフォーアフターではノースリーブを着て、晒した腕に足より大きな黒ずんだあざが。極めつけは手の甲がアップに映った時に根性焼きの跡と思われる痛々しい傷が見えたことでした。モデルなのにこんなにあざができては仕事に支障がないのかとも心配なところで、精神的にもやばいのか、インスタでは英語で死ぬほど辛いことも乗り越えられれば強くなれるとコメントしていました。しかしすぐに消されてが、何か危うさを感じてしまいます。さらに伊勢谷友介さんは長澤まさみを妊娠させていた可能性もあったそうです。伊勢谷友介さんと長澤まさみさんは熱愛報道がされたことがあるものの、結婚願望があまりない伊勢谷友介さんと結婚願望が強い長澤まさみさんということで、結局結婚のことがネックで破局したと言われています。伊勢谷友介さんとの交際については、長澤まさみの周囲の人間は反対をしていて、でも彼はそんな人じゃないとかばったほどベタ惚れだったといいます。それでも別れたのは結婚のことがネックだっただけではなく、妊娠して中絶したという経緯があったからではないかとの噂です。妊娠の疑惑が出たのは映画海貝ダイアリーでカンヌ国際映画祭に出席してレッドカーペットを歩いた時のこと。ぴったりしたドレスを着ていて、全体的にはスレンダーに見えるのにお腹だけ不自然に膨らんでいました。そんなに目立っていなかったものの、その後にやはりぴったりしたドレス姿を見せた時は膨らみがなくなっていたことから、子供を下ろしたものと見られたようです。妊娠説については見間違いかもしれません。ただ伊勢谷友介さんと交際している時期に長澤まさみの顔がむくんでいることが多かったので、 DV 疑惑もつきまとっているようです。そんな伊勢谷友介さんが未だに3年の執行猶予満了前ですが、どうやら2024年3月公開予定の映画ペナルティループに助演の役割で出演し、芸能活動を再開するそうです。記者が伊勢谷さんを取材したようですが、無言を貫かれていたため、それ以上の情報は今のところないようです。ご覧いただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。